かけてあげて、もう一回蓋します。はい、さい、アナキッチンです。このチャンネルですね、飲食店を経営している私がお家でも簡単に作れるような料理を紹介しております。ぜひぜひ興味ある方はチャンネル登録、コメント、応援よろしくお願いいたします。今日はね、見ての通りデブの極みラーメン餃子、この組み合わせやばいっすよね。はい、それでは作りたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、それでは作りたいと思います。まずはですね、これ袋のまんま、粉々にしてください。はい、でボールですね、ボールの方に、あれスパイスが効いた。はい、これは外してくださいね。ですね、水をこの麺が浸るぐらい入れてください。はい、こんな感じですね。これしばらく置きまーす。ネギを切ろうと思うんですけど、テーブルの上にこういう濡れた布巾とか台布巾置いて、まな板を置くと滑り止めになるのでね、ぜひぜひ参考にしてください。はい、今日はね、ネギをみじん切りにします。ネギまずこのお尻とこの緑の部分、こちらはね、いろんなスープとか肉とか煮る時の匂い消しとかね、いろいろ使えるので、このまんま捨てずに使ってくださいね。今回の動画では使いません。はい、で長ネギ、まあこれぐらい、20センチぐらいですかね、お好みで大丈夫です。ニラとか入れてもいいですし、こちらをね、みじん切り、粗みじんですね。で粗みじん、これ飲食店とかやってるんですけど、斜めに切らないぐらいまでギリギリ入れていきます。でなるべくこの縦のラインを、この斜めの鋭角、これをこうした方がより細かくです。で裏返しで、また同じ風に切らないぐらいですね。だいたい首の皮1枚残す感じでね。はい、で横にしてこうやって切っていけば、粗みじん切りがね、粗みじん切りができてしまうのでね。ちょっと、はい、こんな感じでね、粗みじん切りです。はい、あと今日ね、ニラもあったんで、ニラも。まあ、少しでいいんで。これはお好みの野菜入れてください。もちろんね、餃子なんで、キャベツとか、白菜入れてもいいですし。はい、それでは、ネタを作っていきたいと思います。こちらね、十分にふやけた麺の方に、切りました。ネギ、ニラを入れます。はい。気づいてるかもしれないですけどね、これ突っ込みません。突っ込みはコメントにお願いしておきます。ネギとニラ混ぜます。でね、もちろんこのついてるスパイス、これね、決め手ですね、味の決め手、スープの素。これじゃあお好みでいいんですけど、生姜あった方が美味しいですよっていう。生姜と、ニンニクですね。まあ、ニンニクにあんま入れちゃうと、キスできなくなるんで、皆さん気をつけてくださいね。はい。で、これ混ぜまーす。で、先ほどまな板の時もそうなんですけど、こういう大、ボールの下にね、こういう布あると、滑り止めになるので、おすすめです。はい。で、片栗粉の方をね、ちょっと足してください。
片栗粉の方をちょっと足すことによって、あのね、さっき入れたあの水ね、多少麺にが吸ってますけど、水とこれ何、あの粉とかをね、粉だ、スープの粉とかをね、つないでくれてね、あのね、片栗粉はやっぱとろみつきですもん。はい、完成です。いよいよ次は包んでいきます。はい、今回餃子ね、これ普通の何センチやこれ、まあ結構ちっちゃいっす。あのこれぐらいの方がねおすすめです。あのもちろんね大きいのもいいんですけど、はい、それでこちらね、できればこれ綺麗な丸じゃないと思うんですけど、細長く、細長いというかその円の直径が長い方を横にして使った方がおすすめです。でまず水ですね。水をもう苦手な方はあのね、上半分全部塗っちゃってください。半分、わかりますか、半分塗って、であのね、肉の具をだいたいこういうちっちゃいスプーンで一杯ですね。これ動画で伝わるかな。で、ハムを折るんですけど、待って。今、取られてること考えてやったらすげえ分かりづらい。で、ここ、ハム折って、片面がまっすぐでいいんですよ。この、ついてない方を折りながら、こう、これ伝わるかな。で、具はほんとね、少なめでいいです。今ちょっと多かったです。で、ちょっと整えて、上くっつけてあげて、置くと。ちょ、見えづらいですね。こんな感じです。はい。大丈夫か、これ。伝わってますかね。半分、上半分全部濡らしちゃって、ティースプーン一杯ぐらい。ですね。で、折って、こっちからこう折って、動画に撮りながら餃子やんのは初めてなんでね、ちょっと恥ずかしいですね。まああとは単純作業の繰り返しなのでね、これ早送りすら入れないと思うので、あの動画はワープします。待っててくださいね。はい、やっと終わりました。これ30枚入りって書いてあるんですけど、29枚しか入ってないですよ。ちょっとおこですね、おこ。はい、そんな感じでね、じゃあ焼いていきたいと思います。はい、それでは行きたいと思います。ちょっとね、一人で食べるんで何個か、これ火つける前でいいですよ。8個ぐらい食っちゃいましょうか、デブなんで。はい、火つける前に置いちゃってからファイヤーです。イメージとしてはこの、まあ、テフロンなんですけど、火つけてから水を、餃子の4割ぐらい、半分までかけたら4割ぐらい、あの隠れる感じで水入れてから蓋ですね。蓋がね、これちゃんとした
これ専用のやつじゃないんでね、事故が起きました、ね、皆さん気をつけてください。それで水がなくなってきたかなってところで開けまして、今日はごま油でいきます。これあのもちろんねサラダ油とかひまわり油とかでもいいです。上からちょっとかけてあげてもう一回蓋します。だいぶ飛ぶんでね。さっきの水が蒸発してる間にもう中身は蒸してる。まあ特にね肉の時でも少量なので蒸せるんで、これであとはあの焼き目つけてね終わりな感じですね。もう油入れたら1分ぐらいですかね。これも今やばい煙めっちゃ出てます。はい、こんな感じかな。でまあこう最後感動の瞬間を、でちょっと方向を整えてやれば、ででん、札幌市場に世界で一番合う餃子完成です。それではいただきます。まあまずはちょっとそのまま食べてみましょうか。皆さん気になると思うんですけど、え、近づいてほしいですか。よし行きましょう。だだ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 だ、めっちゃ札幌一番。うん、まあね、やっぱ餃子なんで、ね、めんどくさいからもう醤油上からかけちゃいます。でちょっとあのねこの間作った自家製柿の種、あスプーンがね、柿の種のラー油漬けはねめっちゃ気に入りました。あの概要欄貼ってくれる、ぜひぜひ皆さんも。これでねサクサク感もプラスされるしめっちゃいいんじゃない。ディリン、はい、いただきます。うん、おお、柿の種あるとサクサク感あってやべえ。餃子のレビューじゃない。うん、まあ皆さんお気づきだと思うんですけども、炭水化物に炭水化物なわけじゃないですか。まあまあまずいわけないんですけど、まあ、やっぱ普通の肉入れた餃子の方がいいっすね。
はい。ちょっとね、今日はアイデア料理と言いますかね、思いついちゃったんで、やらずに入れなかったんですよ。うん。味はほんのり札幌一番で、ほんのりっていうか、ラー油とかかける前は。これね、だから僕、エビが嫌いなんであれなんですよ。カップヌードルとかの方がいいかもしれないな。カップヌードルとか、蒙古タンメンとか。お好みのラーメンでね。うん。独学店長さんとかやってくれねえかな。あれ。まあ、ちょっと今日は斬新さをとって、ちょっと料理のね、もちろんあれなんですけど、餃子の包み方とか焼き方は十分参考になると思いますので、ね、ぜひぜひね、よろしくお願いいたします。はい、アジキッチンですね、再生リストの方にジャンルごと上げてますので、そちらの方から興味ある料理の方を見ていただいて、気に入っていただけたらコメント、チャンネル登録などしてくれたら嬉しいです。それではわーわー言っております。お時間です。さようなら。やっぱこの柿の種うめえな。めっちゃ食っちゃうもんね。